あったかいの、あったかいお湯、あったかいお湯。うん。あったまんね。寒いからね。買ったんだよね。これのもうこれ粉になっててお茶柄が出ないってやつで適当に入れてこんなもんでいいかな。飲むか、お茶渋いお茶ね。いやいいね、あったかいお茶で最後はちょうどいいや。最後は緑茶で。最後はお茶でね。もうこれ時期だった。最後はお茶で。お茶の方がいいよ。いいじゃないか。アルコールバーでこういうことできるんだ。バーベキュー後はもう終わりましたよ。終わりました。はい、こんな感じで。はい。終わりましたよ。そう、芝生の出し色が似てんだよね、芝生とね。芝生の出し色が似てんのが緑茶ですね。